これ指で出ない回転数だね。あ、長時間になるので、こっちも締めてみましょうか。あれ今眠ってるよ。あ、やっぱり今やっと眠った説ありますよね、やっぱり。皆さんこんにちは、ジャイアン村上です。米村源次郎です。よろしくお願いします。よろしく。コマを前回、うん、ユーカスレビトロンをやったんですけども、その時にもちょっと話題に出ました。コマ、はい、普通のね、浮かぶ磁力で浮かぶコマではなくて、普通のコマもやってみたいねと、ということで購入しました。はい。世界一よく回る精密なコマということで。思ったより小さかったね。そうですね、うん、もうちょっとこれぐらいを想像したんですけども、こちらですね、うん、ネクストクロノス世界一の精密コマということで、指で回して、ね、記録はですね11分ぐらいだったと思うんですけども、うん、結構すごいと思います。僕ジャイアンがやって頑張って回したんですけども、うん、7分8分ぐらい。そこで、はい、科学的な新兵器、手で回すときにどうしてもこうスピードがつかない。そこのね、回転がね、おう、もう止まったように回ってる、はい、最初の回転でかなり違うんだよね。そこでそれ以上速くは回せないし、毎回速さが変わってしまうので、電動のモーターで補足の回転数を一定にしてやってみようということです。はい、やっぱり受けの方も大事なんだよね。そうですね、この机の上でやって僕が8分でした、うん、8分ね。で、ちょっといろんなものの上でやってみたんですけども、うん、その度に時間が変わる。変わりました。ということで、台の方も結構大事、はい、やっぱり軸系のところの摩擦とか形状とかによっても変わるみたいな。でラボにあるものでやってみて一番良かったのがこちらの時計皿。時計皿ですね。電源があります、はい、これで、まあ、電圧を変えて回転数を調節するってことですね、はい、でちょっと差し込んで、はい、ここの先にあのシリコンチューブが、うん、これもいろいろやってみたんだけどね、難しくて、はい、ジャイアンが工夫しました。はい、ほんのちょっとだけつけて少しずつ回していきます。これ指で出ない回転数だね。そうですね、落ちない。これで、うん、止まります。この上でこれ以上出てかないんですよ。あ、まああのここの分はエネルギー的にかなり結構ロスしちゃってますね、今は。まあよく回るね。いや、よく回る。もう今回ってんのか回ってないのか、はい、よくわかんない状態です。これで、ああ、こういうちょっとストロボがあるんだけど、まあ、さっきちょっとやったんだよね。やりました。ストロボパッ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 ってストロボライト当ててみたら、ちょうど回転数と一緒で止まって見えるね。やっぱりあのどんどん回転が遅くなってきて、ちょうど止まって見えってか合わせって言ったんだけど、スーッとすぐずれるんで、今は変わらないように見えてるけど回転数は確実に落ちてます、実は。一つの原因は空気抵抗、空気があるから。もう一つは摩擦があるから。どちらの原因の方が大きいかは分からないけど、どんどん回転数をしてますけどね。今はまあそういうあのデータを取る段階ではないので、ただ回して見てるだけですけどね。手回しの時11分でしたっけ。これの最高が11分何秒ぐらいかな、書いてんじゃないかな。あ、これには書いてなかったです。ネットに出てる。間もなくその最高記録越すんじゃないんですか。まだ手回しの、この会社さんが持っている記録だよね。はい、ちょっとね、回転が見えてきたよ。はい、遅くなってきましたね。ちょっとね、ガタガタガタってなんかグレーが見えてきました。映像でもわかりますね。映像でもわかる。はい。
あ、そろそろ揺れてきた、揺れてきた。これ揺れ始めると結構一気に終わります。うん。あー、終わる終わる。側面が設置すると逆回転になるから、コロコロと転がって、そこで終わりです。あー、終わり。終わりました。テーブルの上でやったけど、終わった時にね、結構逆回転、コロコロコロっていったんだけど、今あんまり回んないんだよね、逆回転。ってことは、このガラスって、この金属との相性で言うと、摩擦小さいね。あ、う、あ、ん。軸系の摩擦が小さいのかもしれない。で、記録はもう一度。15分28秒です。結構いったね。すごいですね。まあ、ほぼ、15分半。15分半。はい、もしかしたら16分になったかもね。最初の頭のスタートがちょっと遅かったかな。うん、はい。なので、編集上でわかると思います。うん。これ大体16分ぐらいは言ってるかもしれないね。でも、ということで、やっぱり精密なコマってすごいですね。うん、いい組み合わせが見つかると。組み合わせと、熟受けの摩擦です。あとは、初速、はい、回転が取れたらいいと。と空気抵抗の影響があるんで、いよいよ、真空ポンプ。あ、出ました。そちらでやってみたいと思います。準備いたしました。はい。柏山工業製。柏山工業さんの真空ポンプ。これで、中を真空にします。はい。真空にすると空気抵抗が、まあ、ほぼ。なくなります。なくなります。まあ、軸のところの摩擦だけだね。記録がどれくらい伸びるか。はい。興味深いですね。まあ、もしかしたら世界初の、ネクストクロノスの真空ゴマかもしれません。はい。いずれにしろ世界記録。いいですね。世界記録って響きいいですね。まあでも、困っちゃうのは1時間超えられるとな。そうですね。帰れなくなっちゃうよね。その場合はもうチャーリーにまた残っといてもらって。うん。細さを調整して。いい回転。いいぞ。ここでまず落ち着くか。おー、なんとか持ちこたえてくれ。これは大丈夫ですね。確かね。はい。では、蓋を。チンします。あ、長時間になるので、こっちも閉めてみましょうか。ここが見えない。メーターは抜けました。しばらく抜いておきましょう。時計もスタートしてる？はい、してます。もうメーターもゼロ？はい、抜けました。振り切りましたね。じゃあ閉めますか。はい、じゃあ閉めます。いきます。では真空ポンプも抜いてください。はい、クロー。さっきより、あの真ん中に落ち着く時間が結構長い気がする。やってることは回転が衰えていないんじゃないかな。さっきは結構比較的早めに、うん、あのピタッと止まったんですけども、テーブルの上で回した時も、早く回すと走り回ってたよね。走り回りましたね。だから今回転がやっぱり早いんだよ。そうするとやっぱりあの減速していく、回転が遅くなっていく一番大きな原因はやっぱ空気抵抗なのかもしれないな。空気抵抗ないから。空気抵抗、そうですね、抜きましたからね。ほんと本当はここのゆらゆらがなければもっといいんだけどね。うん。で、落ち着いてきました。メーターはやっぱり真空リークはないですか、ね、はい、大丈夫ですよ、ね、素晴らしい真空ポンプ、ね、モーターももう前にじゃ持ってこいましたけど、あ、そうですね、あのだいたい僕も気づいてましたけどね。これでいいですか、ね、終わった後には何とも言えません。もう使ってください。なんで移動したかっていう理由が分かりますか。うん、時間超えないと困っちゃいますね。使わなくていいですか。ま
か温度が下がった。ん？温度が下がった。急激に下がりましたよね。なんか一番動いてくれると涼しくなる。ああ、ありがとうございます。一回に一度でエビダイネス。かっこ夏限定。ハイタッチ。まもなく10分です。ああ、そういうこと。10分。今眠ってるよ。あ、やっぱり今やっと眠った説ありますよね。やっぱり。あ、こっから今安定した感じですか。20分ですね。いやいやいや。さっき1分ぐらいで眠ってた。1分ぐらい眠ったら20倍？20分の20倍やばいですね。こっから安定してなんかのが続くって感じです。やっとスタートみたいな。さっきで言うあのピタッと止まった。あ、いいね。もし本当に20倍だったら400分です。本当だ。あ、でも先生、ちょっと動いてますね。近寄るからじゃないじゃないか。僕の影響ですか？気配がないんで、もうそろそろ、そうですね。私は、後の予定があるので、はい。ジャイアンに任せて終わりたいと思います。わかりました。で、まとめですけどね、今回は、本当は、ネクストクロノス、はい。このコマと、この間やったデビトロン、はい。これもね、改造して、金属部分を全部取り除いたんですよ。頑張って。で、やろうと思ってたんですけど、予定が狂っちゃいました。もう、ネクスクロノス、真空ゴマだけで、いつまでかかるか、もうわからない状態なので、まあ、今日はこれで、僕は終了。はい、またジャイアンに、見届けてもらいたいと思います。そうですね。はい、楽しみだね、でも。なんか楽しみですね。というか、ここまででわかることは、空気抵抗がとても大きいってことだね。はい。さっきは16分、今はもう30分超えてもまだ全くですからね。ってことは受空系の摩擦もあるけど、空気中でやった時には空気抵抗の影響の方がはるかに大きい。ってことは高い山の上、高い地高あるじゃん、チベットとかさ、はい、あとは中南米のね、あの辺ですよね。七日かここあるとことか。はい、高いとこだと空気薄いから、富士山の上のところでると少し長く回るのもね。いいですね。じゃあ、エビちゃんに行ってもらえますか。お、マジっすか。山に。お、行ってみたいっす。喜んでそうなんでやめましょうか。もしくは減圧した部屋で。そっちか。そっちも大変だよ。でも貴重な体験かもしれないですよね。ということで、とりあえず空気抵抗の影響が大きいなってことが分かりました。はい。では、記録の方はジャイアンに。分かりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。私はこれで終わります。はい。僕は引き続き観察します。
あ、止まってるじゃん。いつ止まったの？わかりません。あら、ごめん。ほら、止まってるじゃん。これ止まってんの？うん、止まってるよ。止まってる。意外と早かったね。1時間行かなかった。いつ止まったのよ。私が今、お茶を飲んでる間に止まった。コマだけ困ったな。はい、トータル57分03秒まで、動きました、空気がない状態だと約 3.5 倍、4倍近くは回ったことになると思います、皆さんももしチャンスがあったらやってみてください。